腹鳴ってるかも。でまたお腹鳴ってるありがとうございます。またお腹が鳴ってる。このお腹はもうずっと鳴ってるんだけど、お腹がまた鳴ってる。またお腹が鳴りましたよ。また高校はどこでしたか？高校は ICU。 お腹がお腹がずっと鳴ってます。また鳴った。皆さんご飯食べました？何食べたの？